明日は週無限アパレルの竹。じゃあこの無限アパレルでは知識と個性を掛け合わせて自分にしかできないスタイルを見つけつつ、自分が欲しいかっこいいと思う服は自分で選んでいこうでっていうチャンネルになっております。概要欄にはメンバーシップ着方どうしたらいいんだろうな、何が合うんだろうな、この服になんて悩んだら直接わしに相談してもらえることができるし、岡山弁古着屋 LINE スタンプやめとかれじゃったり、 Amazon 欲しいものリストも下に公開しとるから、よかったらこのチャンネルを応援支援してやってもらえると嬉しいです。よろしく。じゃあ突然ですが皆さん、一着の服に何十万か使った経験ってあられるじゃろうか。別にあることがええこと悪いことって言いたいわけじゃねえんじゃけど、そういう経験があるかなっていうのを一つ聞いてみたい。そういうのがない方に関しては、服に何十万使うなんてばっかじゃないのって思ってる方もいらっしゃるんじゃねえじゃろうか。今回はそういった、まあそう思ってしまう気持ちも正直よくわかるし、私は洋服業界におる人間としてそういったものについつい見惚れてしまって買ってしまうところはあるんじゃが、そういったところが理解できない、意味がわからんと思ってる方にもちょっとわかるような動画を作れたらなと思って今日は動画を撮っております。今回のテーマはズバリ、20万を超えるアウター、そこに価値はあるんか。大地真央先生のねお言葉が聞こえてくるようじゃが、その20万超えのジャケットの価値というものについて、本当にそこに価値はあるのか、ただブランドのあれだけで値段が上がってるだけじゃねえと思ってる方もいらっしゃると思うんじゃけれども、わしはアパレル業界に15年おって10年はブランドの営業をメインにしながら、その中で少しジャケット企画を生産させてもらって、残り5年は古着屋として働く傍ら営業だったりとか、少し物を作らせてもらったりとか、比較的定員が長い中でもアパレル業界の川上から川下まで幅広く経験させていただいた、そういった経験を生かしながら皆さんに洋服を分かりやすくお話しできたらなと思ってるから、このチャンネルを登録してもらったり、高評価をしてもらったり、コメントなんかも感想でいただけたらなと思います。行ってみよう。今日は20万超えのその服、そこに価値はあるんかというところでお話ししていきたいなと思います。今回はジャケットを取り上げるんじゃけど、そのジャケットがまあおおよそ20万円ぐらいだったんじゃねえかなと思います。ファーフェッチで見たらなんか30万円弱ぐらいの価格で今セールになっとったりするから、この動画を見ていいなと思った方は半額ぐらい、8、9万円ぐらいで買えるから、よかったら見てみてほしいんじゃけれども、20万超えのアウタージャケットとなると、皆さんにとってはどんなものが思い浮かぶじゃろうか。まあ10万超えてくる、数十万じゃって言うんじゃったら、やっぱり革製品かダウンが入ったものかとか、素材によってジャケットアウターというものは価格がすごく上下するし、一般の感覚からしても数十万出すとしたら、素材が使われてないとそのジャケットに対して数十万円を払うのは難しいんじゃないかなと思うんじゃけど、わしが今日紹介する20万近いジャケットはナイロンとポリエステルの化学繊維で作られたジャケットになってるわけじゃ。ほら見たこと、やっぱりブランド価値が大半を占めとって、そのアイテム単体にはそんな衣装だったりとか素晴らしい素材が使われとったりっていうわけじゃねえんじゃが、おめえは服好きじゃっていうだけで騙されとんじゃ、目を覚ませたけよって思ってる方もおるんじゃねえじゃろうか。このジャケットはクレイグ・グリーンというブランドのジャケットになっておりまして、日本国内での認知度はどうなんじゃろうな、服好きの方は多分知らん人はおらん、名前ぐらいは聞いたことあるようなブランドなんじゃねえじゃろうか。このクレイグ・グリーンさんはイギリスで2012年に自身のブランドを始めて、2016年、17年、18年と3年連続で英国のメンズファッションデザイナーアワードを受賞しとるすんげー人なんよ。このジャケットを買った時に、実際にバイングをしとる店員の方から買う中でお話を聞いとって印象的だったのは、クレイグ・グリーンさんと実際に展示会で会ってこう握手をしたらしいんだけど、そのクレイグ・グリーンさんのなんかこう手の持ってる力というか、なんかこうやっぱり自分でこうデザインをしとる人のなんかこうすごいパワーみたいなものを握手から感じて、そこはすごかったってすごい印象的に語られとったのが、まあわしの中でもすごく記憶に残っとんじゃけど、そんな方が作った22年秋冬のアイテムがこちらのジャケットになってるわけじゃな。まあパッと見たら普通のこうカバーオール型の縦キルティングのジャケットじゃが、そう思われる方が多いんじゃねえかなと思います。結論から話していくと、単純にこの洋服は当たり前じゃけど、コストだったり、原価で20万円かかっとるわけではなくて、当然ブランド価値っていうものが含まれて、20万円ぐらいの高価格になっとるっていうのが、まあ本当に、ただそれだけのところではあるんじゃけど、先ほども数十万円払うんじゃったら、やっぱり、
レザーだったりとかダウンだったりとか、そういうこう天然的な素材だったりとか、そういったところにこう良さがないとなかなか価格なんか出せんわって思ってる人が多いと思うんじゃけど、このジャケットをわしは買った時はもうこの面白さにやられて買ったから、そんなにまじまじと見てなかったんじゃけど、今回この動画を一番高いアイテムでこう撮ってみようと思った時に、いろいろ見とるとやっぱり新しい発見が毎回ある。ある程度なんかこういうところはちょっと変わっとるなって気づいとったんじゃけど、改めて見てみると毎回、あ、こんな感じになってたのねっていう発見があるのもこういったジャケットの面白さじゃなとつくづく思いました。まずこの概要から話していくと、22年秋冬のクレイグ・グリーンのコレクションがパッカブルだったりリバーシブルにフィーチャーされとって、アウターをこう折りたたんでパッカブルしていくとリュックサックになるよとか、このジャケットも裏側がねこういうピンクのモケモケの素材が使われとって、裏返しても着られるようなこうデザインになってるっていうところで、まあ1着で2着2通りの着方ができるよっていうような、まあそういうこうクレイグ・グリーンって非常にこうメンズらしいデザインだったり、こう日本的なこう紐で結ぶようなデザインだったりとか、そういったこうまあワークだったりとか、そういったものをインスパイアソースとしては持ってきたんじゃけど、最終的なアウトプットがさっぱりわけがわからん、既視感が全くないアイテムに生まれ変わらせるっていうところがやっぱりすごい方なんかなと思うんじゃけど、このシーズンはよりこうそういったなんじゃろう、一着の洋服にどれだけこうディテールを詰め込めるかというか、そういったところがこう果敢に取り組まれたようなアイテムになったんじゃねえかなと思います。身頃のところは縦のナイロンのこう素材が使われとんじゃけど、袖のところとは素材が切り替えられとって、袖はキルティングにはなってないような素材になっております。で、裏返すとピンク柄のこうモケモケが出てきて、ポケットだったりとかそういうこう見返し部分の素材なんかは表と同じ素材が使われとるっていう作りになっています。まあ正直このもう素材使いと表裏ひっくり返せるこのディテールだけでもうわし自身としてはそれぐらいしてしまうじゃろうっていうところはあるんじゃけど、まず一つ面白いところでいくと、この表裏のリバーシブルのジャケットの作り方、これがめちゃくちゃ面白いなと思いました。私もものづくりがめちゃくちゃパターン単位で細かく分かる人間じゃねえから、あまり多く言ってしまうのは難しいところはあるんじゃけど、一般的にリバーシブルのアイテムを作るときは表面を作って裏面を作って、それをガッシャンコっていうのが一番分かりやすい作り方じゃと思うんじゃけど、このジャケットもそれにかなり近いような作り方で、ピンク色の面、こっちのキルティング面をそれぞれ作って表裏を合体させるっていうような作りにはしとんじゃけど、随所にリベットが打たれとんじゃけど、表のポケット部分はリベットが2個ついとって、裏側もそれに対応するような作りにはなっとんじゃけど、こっち側にはリベットがなくて、こっち側にはこうリベットがついとるっていうような作りになっとって、こっち側のリベットは表裏貫通しとる作りになっとるわけね。つまりもうかなりねマニアックじゃから、あんまりもう服好きじゃねえ人はここからちょっと楽しめんようなかなりマニアックな話だと思うんじゃけど、オリーブ面ピンク面をそれぞれ作って、オリーブ面を作った時にこっちのスナップボタンはオリーブ面を作った段階で打っとんじゃけれども、最後にガッチャンコさせた後にピンク面とオリーブ面を貫くようにこっち側のリベットは打たれてるっていうわけ。この一回リベット打ってオリーブ面完成させて、ピンク面も完成させて、ガッチャンコさせた後にまたリベットを打つ、これはまあただ打ちゃええだけじゃがって思うかもしれんのじゃけど、生産工程っていうのは基本的にこうラインがあって、袖作って身頃作って襟作って合体させて最後フィニッシュみたいな感じだから、こうまあまたリベット打つってなると、こうまた工程がね、なんかこう皮を逆流してしまうみたいなところもあるから、基本的にこうリベット打つターンはもうまとめてリベットを打ちたいわけないよ。そんなところをあえてこう逆行するというか、まあ、別にこう貫いて打ってしまえばええがっていうところをこうあえてこだわって作っとったり、やっぱりリバーシブルってところでこうリベットが表裏でこう重なってしまうと、そのリベットがねオスとメスがあるんだけど、それぞれこうオスとメスが重なると全部で4パーツ重なってしまうところになるから、そういう厚みが出ないようにっていう工夫も考えられた上で、こういった、まあ、リベットの打ち方を採用してるんじゃないかなと思いました。続いては付属じゃな、スナップボタンだったりジップがこのジャケットには使われとんじゃけど、さっき言ったリベットだったりこのスナップボタンには PRM っていう刻印が入っとって、これはプリムというメーカーのものが使われとんじゃけど、このプリムのスナップボタンの特徴は何かっていうと、引き物って言って削り出しでこういったパーツを一個一個作られてるらしいよ。だからこう独特なこうなんか厚みが生まれることによって、スナップボタンの取り外しがしやすかったり、パーツ的な単価で考えるととてもいいパーツが使われとる。そして裏側にはジップが使われとんじゃけど、これもマイジップっていうのかな、 MY ジップというジップが使われとって、これもイタリアのジッパーなんじゃな。このジャケット自体がイタリア製で作られてるから、そういった付属の手配
イのしやすさっていうところもあると思うんじゃけど、付属にもこだわった。こういったこうツヤがあるような付属スナップボタンジッパーじゃから安っぽく見えてしまうところでもあるんじゃけど、それが安っぽく見えないというところで、まあ非常にいい付属ジッパーが使われとるんじゃねえかなっていうところは、こういったメーカーを調べてみるとわかるところでもあるかなと思います。そしてまたマニアックなところに入っていくんじゃけど、先ほどもリバーシブルを作るときは表と裏を作ってガッチャンコって言ったと思うんじゃけど、その表と裏ももう同じ作りで作ってしまってガッチャンコするのが一番簡単じゃと思うんじゃけど、このサイドのポケットなんかは表はね、こう別の生地をこう浮かせるような形でサイドのシームを利用してポケットにしとる。そしてこのピンク側の面は身頃のこう中央部分に切れ込みを入れて別生地で切り替えることによってポケットを作っとる。こんなめんどくせえことする必要がねえがって思うんじゃけれども、それも先ほどリベットのところで言ったみたいに、この仕様にしてしまうと裏側に生地が来るから、表裏でこうやった時にこう生地が余計に重なってしまうっていうところを考慮して、こういった作りにしとんじゃねえかなと私は思いました。こっち側は内側にこう入るようなポケットにして、こっちは外側にこうあえて出るようなポケットにすることによって、裏表で着た時にこう厚みがそこまで出ない、出てもそれがちゃんとこうデザインとして成立するような作りにしとるのと、こっちのポケットを作る段階でここにねステッチがどうしても入ってしまって、これももうジャケットをこうね合体させた後に作っとんかなと思うんじゃけど、こっち側にねステッチが干渉しとるわけない、こっち側に。でこういったこうステッチがリバーシブルで着る上で出てしまうと、こう美しさを損なってしまう。やっぱこう縦のキルティングが特徴な中に、すごい分かりづらいんじゃけど、こう横側にねこうポケットのポケット口を囲うようにこうステッチが入ってるんじゃけど、これが見えてしまっては、こうせっかくの表の綺麗なキルティングのこうステッチがデザイン的に損なわれてしまうっていうところもあるんかなと思って、ここのあえて外側に来るようなステッチポケットを作ることによって、こうそのステッチを隠すみたいなところもあるかなと思います。かつこのポケットもね、別にポケットつけとったらさ、スナップボタンぐらい別になくたって絵が別になくたって、まあ物が落ちるわけじゃねえんだけど、こういうのもいちいちねちょっとこうちっちゃめなスナップボタンを使うことによって、実用性的な部分もこうちゃんと考えられてる。しかも表だけじゃなくて裏面にもスナップボタンがちゃんとこうあって、表裏リバーシブルで切れながら、そこにこうリバーシブルじゃけこんぐらいは我慢してやと。リバーシブルって結局なんかこう表面しか着づらかったり、結局タグ切らにはいけんかったりとか、なんだかんだなんかこう二重になってるからゴワゴワして着づらかったりとかっていう、ついついこうリバーシブルじゃからここぐらい我慢してよっていう言い訳が作る側にもこう着る側にも求められるようなアイテムじゃと思うんじゃけど、そこを一切妥協することなく、着る上でも差し障りがないようにこうパターンだったり仕様だったりが考えられとるのが、このジャケットクレイグ・グリーンの衣装デザインなんじゃねえかなと私は思いました。あとはすごい不確定なところではあるんじゃけど、こういったポケットの裏のところなんかを見ていくと、ステッチが入ってない、表の生地と素材感は一緒なんじゃけど、ステッチが入ってないところがあるから、このステッチなんかはね全部手作業でというかミシンで入れとんじゃねえかなと思います。キルティングのアイテムってこういう風にキルティングでステッチ入れてくださいって言ったら、もちろん簡単ではねえんじゃけど、機械がこうビーンってコンピューターミシンみたいなのがこうバーってステッチをこう決まった形で入れてくれることがほぼほぼなんじゃけど、これはキルティングが入ってない状態で表のこのオリーブの生地、ピンクの生地をそれぞれ手配して、必要に応じてミシンでこうジャケットを仕立てながらステッチを入れて作られとるようなこうジャケットなんじゃねえかな。そういったところは、まあただ手間なだけではあるんじゃけど、そこをやることによってこういろいろな素材使いの切り替えだったりとか、ステッチが必要ないところにはちゃんとこう必要がないように、そういったところができるっていうところなんじゃねえかなと思います。あとはフードも付属しとって、これも全部ね裏返せるようになったんじゃけど、こういったところもまあただフードを作るだけじゃなくて、切り替えが入っとって、サイドにこうピンクの切り替えが入っとったりとか、全部スナップボタンでちゃんと止められるようになっとったり、このフードのところもちゃんとこう風の侵入を防げるようにコードがついたんじゃけど、このコードもねこうシルバーが上品なパーツが使われとる。ああわかったわかった、やっぱすげえブランドじゃけ細けえところまでこだわって、じゃけまあそんぐらいの価格がするんじゃろ、まあハイブランドならではのこう贅を尽くしたジャケットなんじゃ、そう思われるかもしれません。ハイブランドだから高い価格で売れる、だからこそ悪く言ってしまえば、なんか別にこだわらんでええところまで、別にリバーシブルでせにゃ10万で出せるんだったら、8万で出せるんじゃったら、5万で出せるんじゃったら、そっちでええがなって思われるかもしれんのんじゃけど、このジャケットはもうほぼほぼリバーシブルで着ることを想定して
しているからパイピングで仕立てられています。パイピングで仕立てるメリットは何かっていうと、やっぱり綺麗に見える。リバーシブルで着る上でやっぱり縫い代がロックの糸とかが見えてしまったら格好悪いというか、見た目的にこうよろしくないっていうところがあって、全てこうパイピングで仕立てられてるから、どっちで着ても本当に違和感がないような作りになったんじゃけど、そこもまあある種こう贅を極めるというか、まあパイピングがすごく贅っていうわけではないんじゃけど、まあそういった見栄えにまでこう気を配られたリバーシブルのジャケットなんじゃけど、唯一このね、内側のポケットがこういうディテールになったんじゃけど、これのこの内側の部分はここだけがロックが使われたんよね。でやっぱりこうここでロックを使うメリットとしては何か、もう全部パイピングで縫ったんだけど、パイピングで縫ってしまえばええがっていうところはあるんじゃけど、ちゃんと必要不必要をちゃんと取捨選択して作ってるってことじゃないかなと思います。ここはやっぱり見えんディテールだし、パイピングにしたところであんまり意味がないから、ここはちゃんとロックという効率化した手間を省けるところはちゃんと手間を省こうっていうところが、わしは見て勝手にわしの推測じゃけどね、わしはそう思いました。クレイグ・グリーンの20万円前後ぐらいおそらくするジャケット、皆さんにとってはどのように映ったじゃろうか。これはやっぱりすげえなと思ってくれた方、いやいや言われてもやっぱりそれに対して20万円の価値は私にはよう上がりませんって方、いろいろいらっしゃるんじゃねえかなと思うんじゃけれども、ただやっぱりその洋服というものは定価で買う以上、その原価でその価格がかかってるわけではないっていうのは当たり前のことなんじゃけれども、そこに込められた衣装、20万超えのジャケット全てがそうやってこだわって作られてるわけではないし、悪いものももしかしたらあるかもしれんのじゃけど、わしが自分で納得して買ったこの20万超えのジャケットは、買った時にはリバーシブルすげえ、クレイググリーンおもろと思って買っただけじゃったけど、今回1年越し2年越しに改めて見てみると、こんなところにこだわっとったんじゃな、こんな面白いパーツ使ったんじゃな、こんな作りってめんどくせえけどようやっとるな、ここはわざわざやる必要がねえからやらないっていう取捨選択をちゃんとしとる、そんなところを毎回見るたびに発見があるっていうところも面白いし、それがちゃんと実用的な要素としてもデザインとして取り込まれてるっていうところは非常に面白いし、そこにやっぱり価値っていうものをわしは感じたいなと思って、それを皆さんにお話しさせていただきました。少しでもこういったね、面白いジャケット、やっぱりコストをかけるからこそできるものづくりっていうものがあると思います。上代を20万円で売るのか、これが1万円で売るリバーシブルのジャケットなのかによって、やっぱりできることはどっちがいいじゃなくて、やっぱり制限がそれぞれ出てくる。1万円じゃったら生地はこれしか選べん、パターンはこれしかできん、仕様はこれしかできん、付属はこれしか使えんっていうのがやっぱり出てくる中で、こっちのものづくり、20万円を超えるものづくりっていうのは、そこの制限はもちろんあるけれども、その中で選べる選び代がやっぱ広いっていうところで面白さはあるよというお話をさせていただきました。たけよ、それじゃあまだまだクレググリーンの良さは語りきれてねえでっていう、知った激励じゃったりとか、この動画が面白いなと思ってくれたら、高評価、チャンネル登録もぜひぜひよろしくお願いします。みんなのおすすめのね、アウターなんかもぜひぜひ教えてもらえたらなと思うから、感想もコメントで聞かせてくれ。ほんなんな。最後まで見てくれてどうもありがとう。じゃ、無限アパレル、通称無限アパは知識だけじゃないファッションの楽しみ方を発信しとるチャンネルじゃ、よかったら高評価とチャンネル登録もよろしくな。そして隣に座ってくれる人も募集しとるけーな。ほんなんな。